はい、こんにちは。よし。はい、こんにちは。今日も、けいこずまなおチャンネル、日本は土曜日ですね、始めさせていただきたいと思います。今日はね、3番を、かいまりひなの3番に進みたいと思います。ではですね、まず、いつも通り、折りと体操と、あと、ベーシックをやって、で、踊りに入っていきたいと思います。それでは、いきますね。よし。はい。ほまいかいけまいるなまいえおなめあぶなのやうおなめれほまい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 かいけまいるなまいえおなめあうなのやうおなめれほまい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 かいけまいるなまいえおなめあぶなのえおなめれほまいほまいほまいはい、よろしくお願いします。では体操を始めていきたいと思います。まずじゃあ、お首からね、えかひ、えるわ、えこる、えは、えりが、えうの、えひく、えばる、えいば、うみ。はい、今度横ですね。えかひ、えるわ、えこる、えは、えりま、えおの、えひく、えばる、えいば、うみ。で、今度後ろ向いていきます。えかひ、えるわ、えこる、えは、えりま、えおの、えひく、えばる、えいば、うみ。はい、じゃあ、くるーっとね、肩を回していきましょう。ね、はい。今日はね、私もちょっとお掃除のお仕事をしてきたので、そうするとこう、肩がやっぱり、こうね、こういう手を使うので、肩が凝ってますのでね、ちょっとこういう上にずっと伸びて、肩をね、ちょっとプラプラしてあげましょうね。はい、じゃあもう一度ね、ぐーっと伸びて、はい。で、そうしましたら、じゃあ今度、肩甲骨広げていきましょう。えかひ、えるわ、えこる、えは、えりま、えおの、えひく、えばる、えりば、うみ。はい、横ですね。じゃあ上ですね。えかひ、えるわ、えこる、えは、えりま、えおの、えひく、えばる、えりば、うみ。はい、じゃあぐるぐる回していきます。えるわ、えこる、えは、えりま、えおの、えひく、えばる、えいば、うみ。反対です。えかひ、えるわ、えこる、えは、えりま、えおの、えひく、えばる、えいば、うみ。はい。そしたらですね、じゃあまず少しね、フラポジションに開いていただいて、で手をね、このように90度に投げて、で、2回ずつツイストしていきますね。じゃあ右からいきますね。えかひ、えるわ、えこる、えは、えりま、えおの、えひく、
えばる、えいば、海。はい、そうしましたら今度は、肩をぐるぐる回していきましょう。よいしょ。はい。嬉しいです。かいさん、よろしくお願いします。はい。そしたらね、またフラポジションでですね、つま先からですね、つま先からこう上げていく。つま先上げて、えかひ、で次かかとですよね。この、こうか、えかひ、L は、えこる、えはですね。えりま、えおの、えひく、えばる、えいば、海ですね。で、今度はもう少し広く開けていただいて、で、このままいきたいと思います。同じように。いきます。はい。えかひ、L は、えこる、えは、えりま、えおの、えひく、えばる、えいば、海。はい。そしたらちょっとね、このまま少し肩入れていきましょうかね。このように。えかひ、えるは、えこる、えは、えりま、えおの、えひく、えばる、えいば、海。反対です。えかひ、えるは、えこる、えは、えりま、えおの、えひく、えばる、えいば、海。はい。はい。じゃあ、あとは、お膝曲げていきます。えかひ、えるは、えこる、えは、えりま、えおの、えひく、えばる、えいば、海。で、お膝をね、軽く回してあげてくださいね。はい。回していきます。はい。そうしましたらね、じゃあ手首、足首ブラブラしてあげて、はい。で、最後に、指をね、グーパーグーパーいきたいと思います。えかひ、えるは、えこる、えは、えりま、えおの、えひく、えばる、えいば、海。はい。で、親指から閉じていきますね。えかひ、えるは、えこる、えは、えりま、えおの、えひく、えばる、えいば、海。で、今度小指から、えかひ、えるは、えこる、えは、えりま、えおの、えひく、えばる、えいば、海。はい。あとは、関節をこのように、ふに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 してあげてください。はい。ではですね。はい。ですね、そうしましたら、じゃあいつも通りですね、フラのベーシックと、やっていきますね。じゃあ今日はこのメディアの中に、ジョシュタトフィでね、じゃあまずね、この高さでね、フラポジションをやって、途中からステップ入れていきますので、よろしいでしょうかね。はい。これ音大丈夫ですかね？ちっちゃい。OK ですかね？ OK ですかね？はい、じゃあ行きますね。じゃあまずそのままフラポジションですね。そのままじゃまず立っていただいて。はい、じゃあ、通常のレギュラーの高さいきますね。はい、で下がれる方少し下がります。レギュラーですね。
これ入りますね、そのまま。下がります。1、2、3、4、5、6、最後揃えて終わりになりますね。はい。そうしましたら、もう一回ね。じゃあね、もう一回行きましょうかね。もう一回同じメディアでいきたいと思います。はい、音は大丈夫そうですね。じゃあ、カホロからいきますね。右に回ってくるんですね。
体が温まってきたでしょうかね。でも日本はどうですか？もう4月、今日は26、こちらは27日ですからね。もうだいぶ、こう、ポカポカ、まだあれですかね、ポカポカ陽気にはなって、どうでしょうかね。お天気がいいと暖かい感じですかね。はい。そうしましたら、カイマナヒラなんですけれども、1番、2番ですね。とりあえずですね、1番、2番のリビューを一緒にしていきたいと思いますけれども、よろしいでしょうかね、皆様。1番がダイヤモンドヘッド、カイマナヒラ。このお歌のタイトルですよね。カイマナヒラですね。で、2番が、ワイキキですね。ワイキキの前にある、この海のことを言ってますよね。で、3番はね、今日、カピオラニパークのことを言ってるんですけどね、ずっとワイキキをね、歩いていくと、動物園の方にずっと行くんですけどね、反対か、ごめんなさい、カピオラニパーク反対か、アラモアナ、いいのか、カピオラニパークそうですよね、あっちだ、ズーの方ですよね。あっちのアラモアナに行くとアラモアナショッピングセンター、そこはアラモアナパークになりますもんね。そうだそうだ、これ今ダイヤモンドヘッドですよね。失礼いたしました。はい。ということで、じゃあ、早速ですね、1番、2番、レビューやっていきたいと思います。よろしいですかね。で、皆さん、お歌、きっとこの歌、ご存知の方、ね、すごく昔からあるお歌なので、ご存知の方はね、皆さんも一緒に歌いながら、ちょっと踊ってみてくださいね。で、じゃあ今対面でさせていただきますけども、じゃあまず、右足前ですね。で、パーってバンプのことですけど、タンタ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 ン、パー、タンタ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 ン、で、岩を、顔ですね。マコイカポネ、いけいかなにかいまなひら、かいまなひら、かうまいるな。タンタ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 ン。もう一回いきますね。かいまなひら。岩ほまこいかこね。いけいくなにかいまなひら。かいまなひら。かわいいな。タンタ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 。次、ワイキキですね。岩ほまこワイキキ。こうだった。ワイキキですね。で、いけかなにパパヘなる、パパヘなる、まりえ、タンタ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 。もう一回いきますね。岩ほまこわいききいけいかなにパパヘなる、パパヘ、こっちですね。なるまりえ、タ
タンタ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 なんですけど、わかりました皆さん。私途中でぐちゅぐちゅになっちゃったんですけど。OK ですかね。ちょっともう一回ね、こちら向きで言ってみたいと思いますね。もう一回1番から3。はい。タンタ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 ン。わおまこいとこね。いけかなにかいまなひやかいまなひやかまいるなタンタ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 ンタやほまこおいかとねいけかなにかいまなひやかいまなひやかまいるなタンタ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 やほまこわいききやいけいかなにかばへなるかばへなるへいなにタンタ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 ンいわほまこおあいききやいけいかなにかばへなるかばへなるへいなにタンタタンタタタンタンタンという感じなんですけど、OK ですかね。はい。OK でしょうかね。でね、3番に、ちょっとさらっとですね、いきますけど、3番は、その一緒ですよね。イワホマコカピオラニパーカーですので、カピオラニパークに行くんですよね。では、もう1番も2番も3番も一緒で、イワホマコカピオラニパーカーですね。OK ですかね。ありがとうございます。なんか、踊ると楽しくなってくると思うんですけどね。皆さんも歌詞を覚えてね、一緒にこう、ハミングなんかしながらやると、歌詞覚えなくても、ハミングでもね、やるととっても楽しいと思いますのでね。はい。じゃあもう一回いきますね。3番が、手だけでいくと、ちょっと待ってください。イワホマコカピオラニパーですから、そうですね。こっちですね。左手をあれするんですね。イワホマコカピオラニパーですね。で、一緒です。いけいかなにリナポエ。で、リナポエポエっていうのは、こういう丸いところをね、サークル、こういうところを言っていて、で、公園ということで、そのイメージとしてね、そういうこのパーク、こういう丸いところ、っていうことを言ってるんですよね。ですので、リナポエ、右手から手をね、腰に当てて、こう、リナポエポー、こう手のひら返しますね。みんなポエポエになりますね。ちょっとここまで足と一緒にやってみたいと思います。足も下方って全部一緒かな。ビワこう顔ですね。マコカピオラに、待ってください。カピオラに手がですね。
なんか私このカピオラにかですね。で、あと一緒。いけ、いかなに、りなこえ。右手から、こえ、りなこえ。で、顔です。これで顔です。こえですね。で、その後、また同じ足で、右足一歩前に出して、で、この、肩をね、まず右手、肩からこのホール引いて、ちょっともういっぱいこう、その広い公園をね、いっぱいこう、美しい公園をいっぱい歩いて、でもすごい気持ちよく、過ごしたよ、気持ちよく、でも疲れたよっていうことで、とっても楽しかったね。でもちょっとすごいいい疲れだよって感じのことなんですけど、ここの肩から、ホール、ひで、今度反対。ひろだけです。ホール、ひろ。で、戻って、タンタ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 。これだけですね。もう一回やってみますけども。いわほまこカピオラにパあいけいかなにりなぽえぽえみなぽえぽえホルヒキロタンタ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 というふうになりますけども、大丈夫でしょうか、3番。サラサラってやりましたけど、私あれですね、次回またこのね、次回もまたちょっと3番もう一度やろうと思ってるんですけど、今ね、サラサラってやりましたけど、もう一回ね、最後じゃあ後ろ向きでやってみたいと思います。3番だけ。OK ですかね。はい。タンタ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 ン。岩をまこカピオラにかはいていかないみなぽえぽえみなぽえぽえほるひひのタンタタンタンわおまほかきおらにかいけかにみなぽえぽえみなぽえぽえほるひひろということになりますけど、大丈夫でしょうか。はい。私、2番をアップロードしたつもりでいたんですけど、アップロードしてなかったので、2番と3番との、その踊りの部分を合わせて、またビデオの方に、アップロードしておきますので、今日のところはね、そちらを、はい、大丈夫でしたか？なんかちょっと早足でやってしまいましたけど、はい、そちらをまた歌詞と合わせて、載せておきますので、そちらでリビューをしていただければと思います。ではですね、ここまでで、ご質問ありますでしょうか？大丈夫ですかね？はい。よろしいでしょうかね。はい。そうしましたら、どうぞ皆様、良い週末をお過ごしくださいませ。で、今日も、ご参加くださいました。皆様どうもありがとうございました。では、また次回です。アフイホー。
それでは、ありがとうございます。かいさんもありがとうございました。嬉しいです。はい、ももさんもありがとうございました。またぜひお願いします。では失礼します。